心はウェスタロス。心はウェスタロスではドラマゲームオブスローンズや前日談シリーズハウスオブザドラゴンについて好き勝手に話していきます。 YouTube とポッドキャストで配信しています。お送りするのは私キャミーとケンです。お願いします。お願いします。はい、ということで今回はですね、ちょっと特別企画ということで、間もなくホリデーシーズンに突入するということもありまして、今回はこれまでのコメントでも寄せられた要望の一つなんですけれども、我々心はウェスタロスの2人、キャミーとケンが持っているおすすめのゲースログッズ、ハウドラグッズ、ハウドラも含むかですね、の紹介をしたいと思います。はい、ということで、すごく、いろんなっていうかいろいろ持ってますね、思った以上に。結構持ってます。その部屋一面がゲースログッズみたいな状況にはなってないんですけど、思い起こせば あれも持ってる、これも持ってるみたいなのがあったので、もうすぐねクリスマスとかお正月もありますし、なんかいい機会だなと思って、今回はお互いのベストバイトップ3なんかをちょっと紹介しようかなとも思ってるんですけど、もちろんベスト3に収めるのって結構厳しくてですね、いろいろ考えてみた結果、なんかベスト3には入らないけどこういうのもあるよっていうのも一応ねさらっとお伝えする程度なんかで、商品説明加え、もちろん料金、そしておすすめポイントとかどういう時に使ってるのなんて風な紹介をねまとめてざっくりとしていきたいなと思っています。で、今回ですね、Amazon で買えるものをまとめまして、概要欄に URL 載せとくんですけど、というのもですね、Amazon でその自分のショップみたいなのを作れるんですよね。例えば心はウェストロスを集めたおすすめ商品のショップを作れるので、楽天ルームの Amazon 版みたいな感じですか？そうです、なので、おそらくね、皆さん Amazon で結構ねいろんなショッピングをする方が多いと思うんで、一番お買い求めやすいのがアマゾンかなと思って。ちなみに私トップ3の中にアマゾンで買えないものも入れちゃってるんですけど大丈夫ですか？確かにね、そういうものもあるんですよね、そういうのはねちょっと残念ながら今買えないかもしれないんですけど、アマゾンで買えるものはアマゾンのそういう楽天ルームとアマゾン版みたいなとこに、まとめておきますので、もし気になる方はそちらの方に、遊びに来てねっていう感じですかね。そうですね、はい、じゃあ早速なんですけど、トントントンと紹介していきましょうか。そうですね、いっちゃいましょう。はい、じゃあケンさんのまず、はい、トップ3のうちの一つをお願いします。ズバリゲームオブスローンズ第1章から最終章 4K ブルーレイコンプリートボックスですね。はい、王道中の王道の。そうなんですよ、はい、で今回、私何回もゲースローン見てきたよと、いう方にあえてこれおすすめしたいんですよ。ケンさんは何周しました？いやもう100周ぐらいしてんじゃない？もう24時間じゃ足りないですね、1日が。そうなんですよね。で、おそらくね、おそらくっていうか今配信の時代なんで、ゲームオブスローンズは Hulu とか Amazon プライムビデオとか U-NEXT とか、スターチャンネルとかそういうところで見てきた方が多いと思うんですけど、それおそらく本編だけだと思うんですよね。はいはい。で今回のおすすめしてる商品の 4K コンプリートボックスには、一番のおすすめ理由は特典映像なんですけど、今 U-NEXT で最終章のドキュメンタリーラストウォッチなんかは見れるんですけど、コンプリートボックスには30時間以上の特典映像が含まれてるんですけど、キャスト座談会とか未公開シーンとか制作陣による解説とか、あとね外伝と呼ばれるね設定語りのアニメがあるんですけど、これめちゃくちゃおすすめで。そうですね、この外伝でね、このゲームオブスローンズっていうか氷と炎の歌の世界観とかバックグラウンドを知れるんですけど、だからグレースケールとはみたいなね、そういうのがあったり、ナイツウォッチの歴史とはとか、それをなんかブランが語ってたりするんですよね。ゲームオブスローンズのキャストが吹き替えで世界観語ってくれるんで、普通にテンション上がるし勉強になるし、でなので今までね本編しか見てなかった方が多いかもしれないんですが、ここであえてブルーレイとか買っていただきまして、買っていただきましたってか購入したらこの特典映像めっちゃね楽しめる。
やそうだから U-NEXT さんで今独占配信の状態なのかな、うん、無料で見れるの で、ね、うん、でもなんかそれが今どうなるかはなんか分かんないじゃないですか正直、うん、だしなんかディスクを持っとくってある意味安心感もあるっていう意味で、うん、私もすごいおすすめの一つではありますね、うんうん、そう多分ね今までねこんだけゲーソロ好きだったのにこれ見たことないなっていうのが特典映像にめっちゃ含まれてるんで未公開シーンとか結構熱くないですか。あ、熱い熱い。ブラックウォーターの時の戦いの時とかね、うん、ハウンドとアリ、サンサのシーンとかね。そうですね、うんうん、そうなんです。あとねまあ特典映像ではないんですけど単純に 4K だからめっちゃ綺麗っていうのがあって、うん、あのゲースローって結構暗めに作られてるから、はい、めっちゃ明るくしないと見えないシーンというかね演出とか結構あったりするんですけど、うん、4K はめっちゃ鮮明に見えるっていうね。なんか初めてこの 4K のブルーレイを画面に映してみた時になんか違うドラマ見てるような感覚になりませんでした。なんかねそうなんですよ浮き出てるっていうかなんかあの視力検査であの気球がめっちゃ綺麗に見える時あるじゃないですかあの今までぼやけたゲースロー見てたけど初めて気球ちゃんと見えたみたいな、うん、なんかそういう現象起こりましたよね、うん、特にねそう暗いシーンとかね、うん、暗い戦闘シーンとか結構あるんですけどゲースローは。ただ問題は 4K のブルーレイって4K に対応しているテレビとかブルーレイプレイヤーが必要なんで、うん、まあ、いろいろ揃えるとちょっと高くなっちゃうかもしれないんですが、はい、このね 4K のコンプリートボックス自体は、ちょっとね残念ながら12月13日時点では Amazon では売り切れてるっぽいけど。あ、そうなんですね。ただね、まあ、すぐ入荷すると思います、はいはい、もうこれね配信されてる頃にはもう入荷されてるかもしれないんですけど、うん、だいたいね2万から3万ぐらいかな。お、そうメーカーの希望小売価格って4万9000なんですけど、うん、基本的にアマゾンっていつも割引になってるし大型セールが来ると、はい、さらに割引さらにセールになるんで、うん、ちなみにね調べたところ今年の7月にアマゾンプライムデーでは 50% オフ、うん、24,500円で10月のアマゾンプライム感謝祭では 63% オフで18,091円。大特価やんウエストロス。2万円切ってたんですよね。だからまあ年末年始とか多分割引入荷したら割引されると思うんで、うん、もしかしたら2万円切るかもしれないんで。そうですね、うん、なんかもし 4K のスクリーンとかそういう電化製品なんて言ったらいいかな、うん、それもテレビとかね持ってる人は、うん、もう全然お得にあのオフで買える時に買うには、うん、いいお買い物ができるんじゃないかなって、うん、思いますね。なんかわざわざそのディスクを引っ張り出してみるのって確かに今の時代めんどくささはあるんですけど、うん、やっぱ外伝はね、うん、外伝めっちゃおすすめね。本当に私もまだ全部見切れてない部分もあって多分、うん、あ、うん、そうですね、まだ全部見切れてないかなひょっとしたら。あのちょっと注意点としてはハウス・オブ・ザ・ドラゴンのネタバレがあるんで、うん、外伝はその部分とか見切れてないのでまだまだ楽しみにとっておけてる部分があるぐらい本当に30時間で相当ですからね、うん、そう特典映像だけで30時間以上あります、うんうん、あのタイウィンとグランドメイスターパイセルが喋ってるシーンとか見れるのかな。ああ見れますね。未公開シーンでタイウィンが釣りしてるんですけどロングブーツ履いてね、そうそうそうのシーンとかありますよね、うん、なんかたまに YouTube とかにちらほら落ちてたりするんですけど、うん、ちゃんとその日本語がついてるやつで、うん、ワーナーですよね。そうですね、ワーナージャパンが出してるやつになるので、うん、もちろんそのちょっとした冊子みたいなのもついてて、ああ、うん、それも全て日本語だから、うん、あの日本語しかわからない私でも全然楽しめる普通にね、うん、内容になってます、はい、ちなみに私はねプロジェクターで見てるんですけど、うん、4K 対応バカでかくめっちゃ綺麗本当に映画館で見るのが夢だったってのを叶えてくれるような大スクリーンで見てますよね、うん、はい、うん、ということでケンさんのベストバイの一つはゲームオブスローンズ第1章から最終章までの 4K ブルーレイコンプリートシリーズ、はい、30枚組プラスボーナスディスク3枚付き、はい、ブルーレイじゃない人でも DVD でも同じバージョンあります。あ、ね、DVDD でもあるっていうか、うん、いろんなあのこれコンプリートボックスをおすすめしたんですけど、うん、例えば第1章か第7章のやつもあるし、うん、それぞれ
シーズン1だけのやつとかもあるし、うん、それにも、特典映像ついてるんですけど、はい、ただ全部はついてないんで、コンプリートボックスでシーズン1からシーズン8までのやつは全て入ってます、うん、一番最後に出た全部まとまってるやつってことですよね。そうですそうです、はいはい。じゃあ次はですね、キャミーさんのベストバイトップ3の一つ、はい、お願いします。まあ、これが来るだろうなと思った方も多いでしょう。私のベストバイトップ3のうちの一つは、ゲームオブスローンズの衣装本、正式名称何なんですかね衣装本なんですね。ゲームオブスローンズザコスチュームズザオフィシャルブックフロムシーズン1トゥシーズン8ですかね、うんうん、はい。まあ、このすごく分厚くて重たい本なんですけど、結構この衣装本をもとに、解説中に私とケンさんが喋ってる衣装の解説はしているということで、はい、このチャンネルでも何度も出てきているこのゲームオブスローンズの衣装デザイナーであるミシェル・クランプトンが、まあ、共に発行っていうかね、書かれてる本で、うん、その彼女が手掛けたすごく素晴らしいその衣装の数々、ミッションももちろん取ってきましたよね。その、衣装たちがもう解説付きでね、彼女の解説付きで、眺められる本当に図鑑のようなもので、うんうん、私にとってはもう本当にバイブルみたいなそうですね。別にこの本を見ながらファッションを決めてるわけではないんですけど、やっぱ本当に眺めるだけで癒されるような美しい衣装がいっぱいあるじゃないですか、ゲームオブスローンズって。ありますね、はい、それを本当にね間近で見れるぐらいの綺麗な写真図鑑になってます、うんうん、はい。で残念ながら英語版しかないのが一番ちょっとネックポイントかなとも思うんですけど、本当に解説なしでも衣装を見るだけでもめちゃくちゃ楽しめるので、うん、そういう意味でもおすすめですし、なんかなんならインテリアとしてもなるようなおしゃれな本になってるので、なんか一冊持っててもゲームオブスローンズファンとしてはいい本になるんじゃないかなと思ってます、うん、でもキャミーさんさ、その英語の解説の部分を翻訳して読んでるじゃないですか、はい、私は英語できないんですけど、うん、いつもその iPhone のカメラで撮って、うん、翻訳機能がついてるんですけども、カメラで撮って英語の部分だけをコピーして、それをディープウェルっていうアプリに落として翻訳してます。うん、うん、なるほどね。だからスマホのカメラで文字をコピーできるようにして、うん、ディープウェルで翻訳してると。そう、結構忠実にね、ディープウェルって翻訳してるくれるアプリで有名なんですけど、うん、まあとはいえラムジーをラムゼイとか書いたりしてますけどね。ああ、まあ確かに、ね、名前の部分はね、うん、そうなっちゃうけど、ディープウェルめっちゃねいい翻訳アプリとかサービスなので、うん、まあこれからもっともっとアップグレードされたアプリが出るかもしれないんですけど、うん、私は別にその英語ができなくても困らない程度にやっぱ訳してくれるアプリを通してその本を楽しんでいます、うん、無料ですよね。もちろんディープウェル無料ですけど、うん、私は有料版に入ってます。あ、そうなんですか。はい、なんかその容量とかが結構限られるんですよね、無料版。あ、でも無料でも全然できます。そうだよね、結構いけるはずなんだ、うん、いけますいけます、うん、はい。で結構お値段がね、いいお値段なんですよね、本としては、うん、もうほぼ図鑑みたいな感じなんで、うん、現時点で、11,900円前後するのかな、うん、まあ、割引聞くシーズンだと、まあ、それよりちょっと安くなるとは思うんですけど、うん、まあでも一冊持ってて本当に損はないし、ゲームオブスローンズ仲間がね周りにいらっしゃる方だったとしたら、本当にそのお友達とか仲間同士で眺めながらいろんなディスカッションもできるぐらいの、うんうん、本当に充実した一冊になってるので、めちゃくちゃおすすめです、うん、私ね、ゲームオブスローンズ関連の本って十数冊以上、うん、結構持ってるんですけど、うん、中でもこの衣装本が一番のおすすめかな。あ、本当ですか。うん、うん、っていうのもね、その私ね、ファッションに全く興味ないんですよ、うん、全然興味ないんですけど、そんな私でもこの衣装本はねずっと見てられる。うん、やっぱなんかストーリーを感じさせるデザインじゃないですか、ミシェル・クランプトンって。そうですね、だからただ単に綺麗でおしゃれでかっこいい衣装ではなく、やっぱそのキャラの背景とかストーリーを忠実にその衣装として生かしてるので、なんかそれはそれでオタク心をやっぱくすぐられてるから、ケンさんは楽しめてると思うんですけど、はい、
ね、だから衣装に興味ない人でもあの世界を楽しもうと思い理解しようと思うのならばもう本当に持ってて損はない一冊になっていると思います、うん、はい、はい、ということで次ケンさんにバトンを渡しますが、うん、トップ3のうちの2つ目紹介お願いします。はい、ゴブレットです。ゴブレットですか。そうなんですよね、英国は A.E. ウィリアムズ社が制作するゴブレットなんですけど、この、ね、A.E. ウィリアムズ社ってすごい老舗なんですが、イギリスの産業革命の時代、1779年に創業されたブランドでして、で、あの普通の食器とかも、まあ、いろんなグッズ売ってるんですけど、まあ、映画とかテレビシリーズの小道具としても結構使われてまして、うん、で、まあ、ゲームオブスローンズでも使われてるし、他で言うとパイレーツ・オブ・カリビアンとかハリー・ポッターとか、うん、ハリー・ポッターも結構食事のシーンが多いと思うんですけど、はい、あれ A.E. ウィリアムズの、あのお皿とか、うん、コップとか使ってます。で、あのゲームオブスローンズなんですけど、かなり食事をするシーン、まあ、特にワインを飲むシーンが多いんですけど、うん、まあ、例えばブロンとかリトルフィンガーが使ってる同じゴブレットを家でも使います、うん、あのアリアが見つかるか見つからんかのハレンホールのシーンとかね、うんうん、リトルフィンガーが バッティングするシーンで使われてた、まさに同じゴブレットがもう普通に我々も手に入れることができる、うん、あのイギリスでも有名な会社が作ってるゴブレットってことですよね。そうですね、A.E. ウィリアムズのホームページにそのリトルフィンガーのワイン飲んでるとこの画像が切り取られてるんですけど、うん、で値段なんですけどね、ちょっと高価でして、うん、今ね調べたら税込み 26,400円、あのゴブレットがってことですね。そうですね、ゴブレット一つが、うんうん、でこれちょっと高いんですけどね、実はですねこれ友達からプレゼントでもらったんですよ、はい、まあ、そういった意味もあってすごいねお気に入りなんですけど、このゴブレットに名前も彫ることができて、うん、まあ、例えばハウス何々とか入れられるんですけど、私のやつはハウス、まあ、本名で入ってます、うん、なので世界で一つのゴブレットがね、そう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 作れるということで、うん、だから例えばねゲームオブスローンズが好きな友達とかのプレゼントにいいかもしれない、ね、そうですね、うん、ちなみに私たち最近メンバーシップを始めたんですけど、はいはいはい、メンバーシップに入ってくださった方がメンバー限定で使えるスタンプにこのゴブレットを写真で撮ってスタンプにしてます、うん、あ、そうかそうかワインの、そうなんですよ、はい、これ何やと思われた方もいるかもしれないんですけど、うん、ちゃんとゲームオブスローンズにゆかりのあるゴブレットを使って写真を撮ってスタンプにしています、うんうん、はい、まあ、実際まだこれでワイン飲んでないんじゃないですか。いや、そうなんですよ、ちょっと問題がありまして、これあのワイン本当は入れて飲みたいんですけど、うん、なんか色とかついたら嫌だな、もったいないですよね、もったいないから実際飲めてないんですよね。でもきっとこういうのって本当に革の財布みたいな感じで使えば使うほどきっと味が出てくる素材だと思うんですけど、あ、なるほどね。でもやっぱ使う用と飾る用で持ちたくなるそうなんですよ、心理は働いちゃいますよね。今んとこ私は飾ってるんですけど、うん、まあ、いつかはワイン入れて、うん、サーセイみたいに飲もうかな。そうですね、ぜひ飲んでください、うん、はい、じゃあ、キャミに戻しましょうか。はい、私のベストバイトップ3のうちの2つ目は、ゲームオブスローンズのタロットカードです、はい、好きですよねタロット。いや、タロット好きかと言われたら本当は別に、まあ、占いとかはもともと好きだったんで、友達とキャッキャ言いながら占いの館とかね、うん、タロットのなんか占い師さんにやってもらったりってのは経験はあったんです、うん、でその私の好きなタロットの先生が一人いて、その先生がですね、あの SNS、まあ、インスタでこのゲームオブスローンズのタロットをバンとアップしたわけですよ、うんうん、で、え、こんなんあんのと思って、もちろん欲しくなりますよね、ゲームオブスローンズのグッズだから。で Amazon で調べると、まあ、3500円ぐらいで今も売られてるんですけど、うん、あ、これ買おうと思って買いました。でも使えませんよね、知らないので、うん、ということで私はこのゲームオブスローンズのタロットを理解したくてわざわざ、
タロットのオンライン授業を2年受けました。ゲームオブスローンズのタロット始まりなんだね。タロットを知りたかったんじゃなくて、うん、ゲームオブスローンズのタロットを知りたくて、うん、タロットを2年オンラインで 習いました。なるほどね、はい。でまあ、別に今タロット占いができるぐらいの能力があるかって言われたらもちろんないんですけど、きちんとこのタロットにはあの解説のね本が、まあ、もちろんそれも英語なんですけどついてるので、あの初心者の方でも別にオンライン授業を受けなくてもね、このタロット引いたらこういう意味なんだってのは分かるようにちゃんとあの解説のちっちゃい本がついてるようなものになります。でもともとタロットって一枚一枚意味のあるものなんですけど、まあ、占いできるぐらいなんでね。でこのゲームオブスローンズのタロットももちろん一枚一枚キャラがありまして、その意味っていうのがゲームオブスローンズの、出てくるキャラクターの性格に沿ったものだったりとか、もしくはゲームオブスローンズに出てきたシーンを切り取った意味のあるような、カードだったりとか、本当に本来のオーソドックスなタロットが持っている意味にすごく近いんですよ、ゲームオブスローンズの物語って。不思議と。だからあこのカードこのシーンに持ってきたんだってのがパッと分かると、おーすごいこのタロット作った人ってなるようになってます。うん、でちなみに私今そのディスコードってやつで毎日あのタロット占いをキャミーの部屋というとこで、うん、YouTube のメンバーシップに限定のディスコードやってまして、うん、そこでキャミーさんは毎日、はい、今日の占いをアップして、今日はこのタロットカードが出ました、うん、今日はこんな日ですよっていうのを一応あの、うん、絶対当たってないと思うんですけどあの本当にねそれこそ衣装本と同じで眺めてるだけでめちゃくちゃ癒されるんですよ。そう結構ねディテールがあるっていうか、こと、うん、細かくあのシーンが再現されてたりとかね、本当にあの例えばデスのカードとか、アリアがニードルを取り返して、うん、あの黒と白の館から出ていくシーンなんですけど、うん、意味合いもあのシーン もうめっちゃバッチリで、うん、似顔絵もそっくりですしね、うん、なんかああなるほどなっていうような、あのゲームオブスローンズの理解にもつながるようなカードになってるんですよ、うん、なんか解説を見ると、あアリアってそういう風に考えてたんだっていうのもわかるし、なんかねすごい面白いですよ、うん、あのタロット知らなくてもぜひおすすめしたい、うんうん、そうね、私も全く知らないんですけど、うん、絵を眺めてるだけでも結構、まあ、3倍ぐらい飯いけるかななんかあのシーンねって分かるようなシーンがね、うん、切り取られてて、本当に本来のタロットが持ってる意味と近いシーンだったりするので、めちゃくちゃ勉強になるというか、うん、はい。でちなみにもしかしたら来年あたりにハウス・オブ・ザ・ドラゴンバージョンのタロットが発売されるかもみたいな情報も出てたりしてね。あ出てましたね、はい、それもちょっと私楽しみに待っているという感じです、うん、はい、うん、ぜひ3500円ぐらいで Amazon から。安いですね。安いですね、うんうん、確かにタロット知らない人でも持ってて面白いかなと、はい、面白いと思います、はい。それでは最後ケンさんのベストバイトップ3のうちの一つ、はい、大の手バッジですね。うーんこれね、まあ、Amazon でもねいろんな種類売られてるんですけど、私が持ってるのはノーブルコレクションっていうメーカーなんですけど、ノーブルコレクションの Hand of the King Cloak Pin The Game of Thrones Replica というもので、これはね HBO オフィシャル商品ですね。うんで、ちなみに12月13日時点で5497円、いい値段しますね。そうですね、ちなみに他にもねダークホース社のやつがあるんですけど、これは8800円なんで、うん、もうちょっと高いやつもあるんですが、ほとんどデザインは変わんないかな、うんうんうん、でまあこれを持って何をするかって言われたら、まあ、ちょっと恥ずかしいんですけど、私お出かけするときとか、ね、普通につけてますけど、いやそんな日常ではつけてないでしょ。日常ではつけてないんですけど、例えばねゲームオブスローンズのイベントがあるときは、うん、ほぼつけてるかな。そうですね、まあ、例えば鉄の玉座さんがたまに街に繰り出してフォトスペースになるときあるじゃないですか、うん、そういうときは写真撮りに行くんですけど、はいはいはい、つけてますし、去年っていうとUNEXT さんが主催した
ハウス・オブ・ザ・ドラゴンの試写会、あとは以前イベントでね、ジョフリーとヤーラと喋る機会があったんですけど、その時もつけて、そうですね、出席したりして、はい、結構ねテンション上がります。なんか私も一応持ってるんですよ、大野手のバッジ、うん、でもケンさんの方が多分本物っていうか、うん、私もアマゾンで買ったやつがあって、それは本当に数千円で、そんな5000円もしなくって、あの安いんですけど、ケンさんのより二回りぐらいちょっとちっちゃくてですね、もっとちっちゃいかな、うん、半分ぐらいかもしれないですね、サイズ的に言うと、うん、なのでちょっとあの安価でチープな感じはするんですけど、うん、それこそ私もその Hulu のイベントに最終章が出た時かな、うん、あの裏方としてちょっと参加させてもらった時があって、うん、その時にまあ大野手のバッジをつけてたら、やっぱり話しかけられるんですよね、それどこで買ったんですかって、うん、いや私も欲しいみたいな言われるんで、なんかすごいコミュニケーションの架け橋になりますよね、あのピンつけてたら。う、うん、普通に、ね、言われると思う、うん、そうなんです、ね、でケンさんのは5000円ぐらいするんで、結構しっかりめ の、 あのつけてて存在感がね、てかね、そうサイズもね、あのちゃんと同じだと思います、本編のやつと、うん、そうですね、うん、でなんか大野手が変わるごとにデザインって変わってると思うんですけど、若干、うん、あれ誰世代の時のピンなんでしょうね。いや、タイウィンだと思うんですけどね。あ、タイウィンなんだ。多分ね。へえ、うん、なんかハウス・オブ・ザ・ドラゴンの大野手のピンもあの手があって指を指してるのは一緒なんですけど、ちょっとデザイン違ってたりしますもんね、うん、違いますね、あの、はい、輪っかのとことかね。そうですね、ケンさんが持ってるのはあくまでもゲームオブスローンズの時のピンということで、これ持ってても損ないですよ、うん、すごいいいネタになりますしね、うん、そうなんですよ、なんかお祝いの席の時とかもつけていいんじゃないですか、ブローチ感覚で、うん、いやなんかなんだろうな、結婚式とか、うん、似合いそうじゃないマナー的にどうなんでしょうわかんないけどまあ、ゲームオブスローンズが好きなお友達がね結婚するときとかはいいんじゃないですか、うん、そんでなんかムカつくことがあったらバッて取ってテーブルに投げつけて俺やめるからっつって部屋から出ていくみたいな、受けてくれるといいですね、 そうですね、はい、じゃあ最後またキャミーに、はい、私のトップ3、ベストバイトップ3の最後は、まあ、ちょっといろいろあった中で絞るの難しかったんですけど、うん、まあ、今ホリデーシーズンで買いやすい価格でプレゼントとしていいかなって思うのをちょっと最後に選ばさせていただきました。はい、はい、以前 SNS、ツイッターとかの方でも上げたんですけど、今年の9月末にですね発売されました、パンドラという、まあ、アクセサリーの会社から出してある、うん、ゲームオブスローンズとのコラボ商品をちょっと上げさせてもらいたいです、うん、はいはい、で私も実際に店頭に行って購入したんですけど、あのこのパンドラっていうブランドは1980年代に誕生したデンマークのブランドだそうで、まあ、元々は普通にアクセサリーの会社だったんですけど、まあ、今ももちろんアクセサリーを売りながら主にそのアクセサリーの中でもチャームを売りにしてるデザインで、あの自分好みにそのチャームをね、そのブレスレットとかあとはストラップとかネックレスとかにカスタマイズできるっていうのが最大の特徴としてるブランドなんかなって思うんですけど、この今年の9月にゲームオブスローンズのコラボ商品として出された商品もすごくいろんなチャームとか、うん、リングイヤリングピアスが豊富で、なんかよりどりみどりな感じでね、めっちゃ可愛いんですよね、うん、なんだろう鉄の玉座とか、はい、ドラゴンエッグとか、うん、ゴーストとか、はい、デナーリスとか、そうですね、そのいろんなちっちゃいチャームがコロコロコロと売られてて、うん、それぞれ自分が好きなチャームを選んで最終的にその売られてるブレスレットとかに合わせて自分好みのそれこそ世界で一つのデザインができるっていうような、コラボ商品が発売されましたと言いつつ、私はそのチャームではなくドラゴンのピアスを買ったんですけどあれ、はい、うん、そうなんですよ、はい、でもそれも9900円ぐらいですよね、1万円切るぐらいで、うん、なのでちょっとしたプレゼントにはちょうどいい価格帯かなと思います、うん、はい、で9月末に売り始めて、その時点でもすでにそのブレスレット売り切れてたりとかね、うん、なんか海外の方がちょうど日本旅行に来てる時に買いに来て買われてったっていう風に、実際にそのお店の方とかとも話してね、あの買わせていただいたんですけど、現時点でもまだ残ってるものあったので、
もしね店頭に行く機会なんかがあれば、あのネットでも買えますしね、うんうん、なんかちょっと覗いてみてもいいんじゃないかなと思います。パンドラの店頭自体は全国結構あるんで、そうですね、うん、でそこでゲームスローンズのこのコラボ商品が売られてるかはちょっとお店のね方にあの確認取ってみないと分かんないんですけど、私たちは大阪のお店にね行きまして、うん、でちゃんとそのお店の方もゲームオブスローンズ見てらっしゃる方でね、うんうん、なんかおーすごいと思いましたよね。そうですね、うん、ちなみにキャミーさんはどんなピアスを買ったんですか？ドラゴンがモチーフになってるやつなんですけど、ドラゴンの尻尾がくるっとなっててあのピアスにつけると自分の耳たぶにドラゴンが巻きついてる形になるような、うん、はい、ピアスですね、うんうん、めっちゃ可愛いんですよ。そうですね、可愛いし結構デザインも凝ってて、そうなんかどうしてもこういうコラボ商品ってちょっとデザインがあのあからさますぎてお出かけするのに持っていくにはちょっと恥ずかしいみたいなデザインって結構多いと思うんですけど、うん、なんかこのパンドラが作ってるアクセサリーは全然そんなオタク感がないっていうか、普通の私生活でつけてても違和感ないようなおしゃれなデザインになってるので、うん、本当にその普段の生活でもゲームオブスローンズが好きな方がつけれるような、うん、あの挑戦しやすいデザインになってるような気がしますね、うん、確かにあのよく見るとドラゴンだけど、うん、なんかそのね、パッと見てドラゴン感があんまないから、そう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 、うん、でもちゃんとしたゲームオブスローンズの商品公式ですからね、これも。そうですね、うん、なので、ま、もちろんさっきも言ったようにソールドアウトになってる商品もあるんですけど、まだまだ残ってそうなので、うん、ぜひあの奥様とか、うん、彼女とかご友人とか、まあ男性つけてもね全然大丈夫そうな感じですよ ね、うん、はい、あの価格帯もちょうどいい感じになってるので、安すぎず高すぎずという感じなんで、うん、もしプレゼント迷われてる方はぜひ、これは Amazon では買えないんですけどね、ああそうですね、うん、ちょっと、うん、でも本当のおすすめ感が出てるかなと思うので、ぜひパンドラのお店に行ってみてはいかがでしょうか。なんかハウス・オブ・ザ・ドラゴンのやつも出そうだよね。ねえ、どうなんでしょうね。だってこのタイミングでゲームオブ・スローンズのやつやってるんで、確かに、うん、なんかそう、それこそディズニーとかマーベルとかいろんなね会社さんとコラボされているブランドでもあるので、ああそうですね、ゲームオブ・スローンズ以外にももし気になるねあののがあれば行ってみてもいいんじゃないですかね。はい、はい、ということで、まあ各々のベストバイトップ3を紹介したわけなんですけど、なんかこれ以外にも原作本はもちろんですし、うんうん、あとポスターとか、うん、ウェスタロス大陸のポスターとか、キャラクターのポスターも持ってるし、はい、カレンダーとかね、ああそうですね、あとナイツウォッチの誓いの言葉が書かれたポスターとか、ああ、はいはいはい、それもお友達からねプレゼントされたものだった、うんたり、うん、そう、私あとこのトップ3にベストバイトップ3に入れたくてちょっと入れれなかった本があって、あのティリオンの名言集の本私持ってるんですよ。あ、確かに、あれもすごいいい買い物をしたなと思う買い物で、原作に限りなんですけど、ティリオン・ラニスターが発したウィットに富んだその冗談聞かせた言葉をまとめた一冊の本があってですね、うん、まあ、それも英語版しかないのでちょっと翻訳がね機能が必要なんですけど、なんか今 Amazon で見るとなんかちょっと私が持ってるバージョンとは違うものが売られてたりするので、なんか本当に限定品っぽい感じがするんですけど、もし興味がある方はちょっと覗いてみてほしいなと思います。うん、うん、確かにあの名言も書いてあるし絵もあるんですけど、うん、まあ、絵本みたいな感じ。そうですね、絵もねすごい可愛くて、うんうん、確かにいい、はい、いいお買い物。あとそのお酒系も結構ありますよね。あ、そうですね、あのお酒ミッケラーとか、うん、ジョニーウォーカーとか、あとワインも結構あるんですけど、あのコラボ商品が出てまして、うん、私はねジョニーウォーカーもあるけどミッケラーがおすすめですね。ミッケラーはデンマークのビール会社なんですけど、あのすごいね絵が可愛くてね、はい、そのねゴーストバージョンとかナイトキングバージョンとかあって、それをね、まあ、飲んで今飾ってあるんですけど、ゲームオブスローンズ仲間と飲み会する時なんかは、ね、うんうん、家飲みとかねいいですよね。そうですね、はい、
あと私友人からそのアメリカのターゲットで買ってきてもらった T シャツとかコラボ T シャツとかね。キャミさん持ってるやつめっちゃ可愛いよね。ドラゴンストーン。そうなんです。普通に普段着できるっていうか普通にしてますし、うん、はい、確かに。あと今そのグラニフでもまだ売ってんのかな。あ、どうなんだ。グラニフもうコラボしたんですよね今年。 T シャツとかね。あれいつでしたっけ、夏。はい、でも多分まだ売られてるんじゃないですかね。うん、はい、T シャツとかあとウェスタロスの地図のがプリントされたトートバッグとか、うん、はい、なんか10商品ぐらいあったかな。あったと思います、うん、はい。あ、さっきあの原作本の話出たんですけど、私もねちょっと紹介できなかったものが一つおすすめするとしたら、うん、The World of Ice and Fire っていうね、これはゲームオブスローンズより氷と炎の歌のせいか、まあ原作の方の、何図鑑みたいなやつ、うん、その世界観をテキストとか絵で表現したものがありまして、あのゲームオブスローンズのウィキペディアみたいな、そうですそうです、ね、ありますよね、うん、アイス&ファイヤーの、うん、そのウィキペディアを一冊にまとめたみたいな感じの本ですよね。これはね原作好きだったら必須なんですけど、うん、これもねちょっと残念ながら英語しかなくて、私昔ね早川書房の方に問い合わせしたんですけど、うん、日本語版出してくださいと無視されたか、なんか適当に返されたか、どっちか迷惑メールに入ったか迷惑メールに入ったかで、はい、それで言うとね、あのねオーディブルってあるじゃないですか、うん、これまあアマゾン社のオーディオブックで、まあ日本でも展開されてましてるんですが、原作の日本語のオーディブル出てないんですよ。だから英語で聞くしかないってことでしょ。そう、ちなみに膨大な量を、そうそう、ちなみに英語はねシーズン2に出たワイルドファイヤー作ったおじちゃん、うん、あの人が吹き替えやってるんですけど、はい、日本語出てなくて、これもね早川消防に問い合わせしてるんですよ早川消防に言ったしオーディブルにも言ったし、うん、出してくれませんかと3回ぐらいねメールしたんですけどね、全部無視かなんか適当に返されたかだったんですけどいやオーディブルじゃなくて早川消防の方に届きたいですね、届いてほしいですね。このそうそう、だから皆さんで言いましょう多分ね原作読んでない方ってあのちょっと量が膨大なんで、うん、どうしてもね踏み切れない方多いと思うんですけど、音声だったらすごい聞きやすいからね、うん、まあ、例えば電車の中とか移動中でもね聞けると思うんで、皆さんで声を上げて出してください早川消防さん、オーディブルさんって言って、それかもう就職しましょうか早川消防にそうなんですよね、うん、いやこれぜひね出してほしいんだよね。本当に絶対需要ありますよね。絶対需要あるだし、今後も一応出る予定だしね原作が。ああそうですね、だから今ね続くものだから、うん、出してほしいです。はい、はい、早川消防さんお願いしますということで、うん、まあ、こんな感じで我々のおすすめゲースログッズをまあ紹介させていただいたわけなんですが、まあ、冒頭にもお伝えした通り URL をねあの概要欄に貼っていたりとか、あのまとめ サイトっていうんですか、ストアフロントっていうあのアマゾンのここらはウェストロスのショップみたいな、はい、を作ろうと思っているので、まあ、もし今回お伝えした中で気になる商品なんかがあればそちらを覗いてほしいなと思っております。はい、はい、ということで今回はこんな感じですかね、うん、はい、今回紹介した商品の中に含まれてないもので皆さんがもし持ってておすすめの商品なんかがあれば、あ、そうですね、はい、それもねぜひコメントで教えてほしいなと思います、うん、はい、ということでそれではまた次回バラーボルクリス。